いいですね。今日も楽しんでいきましょう。イエーイ。服かわいいやって。ねえ、かわいいよね。レディアゼルでーす。レディアゼルかわいいからね。じゃあ、キャッチフレーズします。はい、48グループ1の色白 AKB48 チームメイトチーム4ケニーの長野セリカです。セリカーって呼んでください。セリカーよろしくお願いします。トンカチの音。はい、工事中でございます。周りが。すいません、なんか。でも今日はカラオケをするので、そんな工事の音も聞こえないはずです。めっちゃ工事してる。本日は、あれですよ、先月やろうとしてたバラード縛り配信、カラオケ配信でーす。そうなの。はい。ということでね、そう、皆さんにリクエストいただいたのでやっていきたいと思いますけれども、まあ、なかった曲とかもありましたね。ちょっとその辺はごめんなさいって感じ。はい、カラオケに切り替えよう。ああ、なんかバラード縛りっていうことで、まあ結構、まあ季節外れの曲もありますけども、はいね、頑張って歌っていきたいと思います。歌えるかな、ちょっと心配ですが頑張って歌います。何から歌おうかな。悩む。歌う順番はめっちゃ適当、私が歌いたい順です。なんかランキングにするには難しくて、票数が同じとかだから、ちょっとランキングはむずいということでね。何歌おう。あるかな。あ、はい。じゃあ人気だったこれを歌っ、ね、長っ、これ6分45秒もあんねんけど、長っ。ちょっと待って、バラードって1曲が長いんですよね。待って待って、はよ選んでと思われてそうだけど、1曲目って悩むよね。これにしよっかな。でも歌えるか、これにしよう。じゃあこれを歌います。
これはリクエストが多かった曲です。聴いてください。桜の木になろう。
ちゃんと歌った。てかね、この曲でてかマジで入った時歌えなかったんですよ。関西メンバーでなんかホテルでね歌おうってなった時に知らなくて、サビは知ってたけどあんま知らなくてめっちゃ笑われた曲を歌えるようになりました。7年半経って。ありがとうございます。成長しました。いい曲です。そう、私はにわか AKB ファンだったので、シングルっていうか超有名な言い訳メイビーとか知ってたんですけど、そうカップリング曲とか知らない感じのにわかちゃんだったので、こう AKB に入ってこんな曲もあるんだ、いい曲いっぱいって思いましたね。次何歌おう。じゃあさあ次はあれにしよう。季節外れソング歌います。そう、今日はリクエスト来たものだけ歌います。季節外れでも弾かないでね、聴いてください。あなたとクリスマスイブ。粉雪はまだまだやん。
季節外れっていうか、まあ、寒いんで、まあ、冬っぽい曲としてはいいんですけど、さあ楽しんでますか？急に歌ったから、喉がびっくりして。髪色いいねでしょ。なんか色落ちすぐしそうと思ったけど、なんか色落ちの仕方めっちゃ綺麗じゃない？ピンクに落ちていってる。うちは普通だ。楽しんでます、ありがとう。今日はバラードなんで、皆さんコールする必要もないし、もう揺れてるだけでいい。はい、髪痛まない。髪はもうトリートメントで保ってます。そう、本当は今日コンサートだったんですよね。マジで今日早起きの予定だったのに12時ぐらいに起きたよね。まあコンサートに行けない代わりに、この私のバラードでも聴いて楽しんでください。次はじゃあ、NMB さんのバラードにしますね。今ならば。
不安すぎた曲だけど、いい曲ですね。これもね、いい曲や。これもなんかリクエストの曲多くて、今ならばって、そうサビは聞いたことあったんですけど、改めていい曲だなって思います。今ならばでした。せいかちゃんのファン NMB 好きな人多い。やえー、でもどうなんだろうね。どうなんだろう。私の推しの方は、まあ大阪ファンの方の地元が大阪で、大阪だから応援してくださってるという方もいますけど、どうなんですかね。
まあいると思いますけど多いかは分かんない。そんなに東京のファンの人の方が多い気はする。地方の方ももちろんいらっしゃいますけど、そう、なんかそうやっぱ東京での活動の方が多いからね。でもそれでも関西人ということで関西人好きだよって言ってくださる人もいます。はい、そうですね。NMB さんの曲もねいいですよね。ねえねえねえエセだけど関西人っぽさそんなに、そう私あんま関西人っぽくないんですけど自分で言えるぐらい、そうそう、うんうん。でもねよくなまってるって言われます。サラダとかそのものの名前はやっぱ関西人っぽいなまりしてるねって言われます。こってりはしてないよね。でもよく言われる。じゃあ残りね曲ね減ってきました。私が今日歌う曲も減ってきましたけれども、次どれにしよっかな。でもそうですね、キー高いんですよね。私なんかキー高い曲あんま上手くないんですけどまあ聴いてください。この曲もめっちゃリクエスト来てた。いい曲だけど一人で歌う曲ではないなと思いながら歌います。聴いてください。思い出のほとんど。それぞれの窓月を眺め、だらだら長電話しながら何でも話した。同じように見えても違う景色なんだ。いたけど触れたくなかった空、ずっとずっとそばにいたから離れ離れなんてやだよ想像できない。ほとんどはそう一緒に作ったね。笑ったり泣いたり喧嘩したりして、お互いの夢語り合った日々、時は過ぎて、思い出のほとんど。
朝の日が脇から静かに溢れる。未来はいつだって知らぬ間に近づき、大切な今さえ過去に変えてしまう。なぜだってだって最後私ちゃんとありがとうって できるなら今すぐに駆けつけて抱きしめてその胸におでこつけ抱きたいけど自分で決めた旅立ちの日だからここすごい感動する曲なのに練習しますこれはね、卒業するときに歌いたいよね。誰と歌おうかな。え、何人かと歌いたいから卒業の最後あの3回これ歌って違う人と歌う3回いやでも、いやこれは本当に誰と歌うとか全く卒業すら考えてないんであれなんですけど、あれよ、聞いててなんか
みんなが卒業するときに歌う曲だから、なんかめっちゃ泣きそうになった。これは私今歌ってたときはちょっとうまくなさすぎて、なんかやばすぎて笑ったんですけど、でもマジでこれは泣けるよね。誰かといつか歌えますように。てな感じで次の曲に行きたいと思います。で次はこれもリクエストで多かったやつだけど、これでも歌ったことあるんですけど、このショールームで聴いてくださいな。それでは聞いてください。またあなたのことを考えてた。またあなたのことを考えてた。窓の向こうを眺めながら、何かしてないとそういう Oh
ございました。そう、いつかねステージでもね歌えるといいなと思いますね。配信までに練習したの。いや、それがね、いっぱい聞きましたね。練習っていうか、いっぱい聞きました。はい。リクエストいい曲来てるね。そう、もっと歌いたい曲あったんですけど、入ってなくてピエンでしたね。入ってなかった曲なんだっけ。一番多かった記憶のジレンマは入ってないし、あとなんだっけね、夜風の仕業とかも入ってなかった気がする。そのなんだっけね、入ってないよね。あ、アメピも、アメピは今回リクエストなかったけど、それは前調べた時になかった。限られてます。そう、バラードではないか。次がね、最後の曲になるんですけれども、これもリクエストが多かった曲でございますし、私も普通に好きで、歌ったことあるけど、一人では歌っあるか、ちょっとフルであんま歌ったことないから不安なんですけど、ちょっと歌ってみます。それでは聴いてください。あなたがいてくれたから。あの日の歌が流れ、時計が巻き戻されて、涙が止まらなくなった。記憶の宝物、何もわからないまま夢を見てた私に手を差し伸べてくれた。一番大事なことは前を向いてることだ。うなずいて元気が出た。
忘れてなかった心のあの日向不意のさよならだった誰のせいでもなくてただ違う道を行く夢は逃げたりしない諦めなければ微笑んでいてくれたあなたに応援されてこの道を信じてきたいつかきっと再会して頑張りを褒められたいあなたに応援されてまっすぐに迷うことなくあなたの胸で泣きたかった慣れたでしょうか あの頃の私よりも 幼すぎて 何も見えず 我がままを生きてた日々 大人になれたでしょうかなんかいろいろあるらしいよまあしょうがないよねっていうか私明日もワンチャンカラオケするかもって言ってるからまあそうね明日何歌うかも考えないと。え、待って、この曲一つもコメントに来てないんですけど。やめようかな。ちょっと待って。虫のバラード？行く？めっちゃ聞いてない虫のバラード私の。いいの？逆に気になる。いやそれな。いや違う。じゃあせっかくだからリクエストにあったやつにしよう。なんか一応ね虫のバラードもねリクエスト多かったんだけどあれだったの、やめたの。いっぱい歌ってるしなと思って、まあアンコールだし何でもいいか。じゃあこれね、バラードってついてるしね、あのタイトルに。じゃあ歌います。聴いてください、どうぞ。俺は一人で激しい
雨の中ずぶ濡れ打たれてたからだ。汚れた体と醜い心を洗い流そうとしてたんだ。こんな時代に何を信じて生きていたらいいのだろう。問いかけても答えは出ない。傷つくことを恐れてはいない。どんなにきつい道のりもちっぽけな、ちっぽけな俺は前のめりに、ただ一匹の虫になる。風に倒されぬかるた泥の中、がむしゃらにうつくばってた。綺麗なものとは汗とか涙が洗い流してくれてたもの。何が真実、何が偽り、頭でもいいさ。地べたで叫ぶ魂よ、生きること、生きること、俺はしがみつく。傷つくことを恐れてはいない。どんなにきつい道のりも、ちっぽけな、ちっぽけな俺は前のめりに、たった一匹の虫になる。ありがとうございました。カラオケでした。ショールームで歌の練習ができるからいいわ。今カラオケ行きにくいからね。
明日何歌おう。でもあんまり知らない曲歌えないんで、急に知らない曲はちょっと練習って聞き込まないと歌えないから、今まで歌ったことある中で歌いますね。すいませんけどもっとこの人この曲歌ってるってなるかもしれないけど、またあれリクエストあったら言ってください。聞いたこと、私が歌ってた曲の中でリクエストください。また何系でいきますかって聞いてるんですけど、私が歌ったことある曲縛りにしますはい、できればフルで歌いたいけどね。せいちゃんの選んだ曲、あ、それは3月にします。3月に私が選んだ曲のセットリストで歌います。なんで3月かって、私の誕生月だからはい、配信はでも日曜日なんで、あとカラオケだったら絶対6時までにはする。16時か17時今日と同じぐらいです。てな感じでランキング読もうかな、10分だし。ランキング読んでアフタートークして20分とかに終わろうかな。30分でもいいけど、はい。アイドルなんで何でも歌えるでしょ。まあね、歌おうと思えばね。でもよ事故りたくはないんですよね私も一応事故りたくはないので、あれね、やめます、事故る曲はてか松葉したんです、見て、松葉、まつげが上向いてます。コンサートのために松葉行って髪染めて、今日は一人でカラオケ配信という、はあ、寂しいね8の曲もあり、まあありっちゃあり。でもね、ジタバタとか入ってなかったです。ちなみに多分天の弱バッターとかもなかった気がする。いや、わかんないけど、お便りは歌詞忘れても堂々として、いや、お便りはね、もう声がいいから、もう歌ってなんか声発声してるだけで聞いてられるじゃない、お便りの場合は。で、私の場合はもう歌詞忘れたらもう終わりなんですよ。忘れたらっていうか、もう大事故になったらもう、あ、もうダメダメダメってなっちゃうからどこでリクエストすればいいの、どこでも755でもいいし、 DM とかでも OK、 コメントできるところか、まあ、インスタのストーリーで私が今から募集するかですね。
配信終わったら募集してみるね、ストーリーで。気が向いたらコメントお願いします。あ、ランキング読まな、忘れてた。めっちゃ今アフタートークしてる気分だった。ランキング読みます。はい、13位。あ、これなんだっけ、これちょっと待って、聞く前に調べるってやつね。うん、13位、ちひろアットせりちゃん、今日の服かわいいねさん、ありがとうございます。書いてないけど。12位、中心アットセリカちゃんの歌声、いやえる大好きさん、ありがとうございます。イエーイ。11位、ノーティーアットセリちゃんの髪色かわいすぎさん、ありがとうございます。書いてないけど。10位つぼくアットショールームがコンサート会場になったさん、ありがとうございますね、楽しかった。9位、マッチンアットセリちゃんの歌声大好きさん、ありがとうございます、嬉しいです。8位、ヨッシーアットコンサート中止でも幸せリカはここにあるさん、ありがとうございます、幸せリカ。7位、ひらっぴアットせいちゃん今日も真っ白だったねさん、ありがとうございます。書いてないけど。6位、こいさんアットせりちゃんライブ毎日やってほしいなさん、ありがとうございます。瀬戸りこまる、楽しそうだけど。5位、ブラックドッグアット明日も配信楽しみにしてるよさん、ありがとうございます。書いてないけど。4位、スイカの種カラオケ配信聞いて惚れ直したよさん、ありがとうございます、ありがとう。3位、7番目のおっさんアットセリちゃんの歌声かわいいさん、ありがとうございます。書いてないけど。2位、淡路のクラヒョウアットおうちソロコンありがとうさん、ありがとうございます、楽しかったです。そして1位は、日テレチンアットセリちゃんの歌声好きすぎさん、ありがとうございます。書いてないけど。日テレチンさん、タワーもありがとうございました。ってな感じでアフタートークをしていきたいと思うんですけれども、はい、なんか歌うっていいよね、ストレス発散って感じ。なんかショールーム始める前とこの終わった後のストレスの差がなんかすごい減ってる気がする。あのストレスがあったっていうわけじゃないんですけど、そのあの難しい言い方が、なんかパッて何かが発散された感じがしました。そう、感情がすっきりしました。なんで皆さんも明日一緒に歌いましょう。ストレス溜まってんのか、いや溜まってるっていうか、ストレスっていうか、今日はコンサートだったのにまさかのコンサートなくなってピエンってなってたんで、そういうようなことでね、あれでしたね。バラード一緒に歌ってどんよりできてて、そう、バラードでもさ、バラードって言ってもさ、なんか暗いさ、超失恋ソングでもないじゃん、なんか暗いも闇曲とかではないじゃん、なんか卒業みたいな、頑張ろうみたいな、今までありがとうみたいな感じの感謝系の曲多かったくない今日。やめないでってきて、やめません、今日のセットでよかった、ありがとう。歌いたいしコールもしたいし、確かにね、コールっていいよね。
メッセージ性のある曲多かったね。ね。楽しかったです。今日はコンサートなくなっちゃったので中華街食べ放題行ってきました。最高。こう休みっていうかさ、予定がなくなった代わりに違うとこで予定を入れて楽しむってめっちゃいいよね。いいね。私はもうお家でカラオケ配信待機してたよ、ずっと。お昼に起きて、あ、でもあれ見てた、お一人様脱出お一人島ってやつ、あのネットフリックスのやつ、面白い。あれなんか私よくカラオケでもバラードばっかり歌うんですね。アップテンポの曲ってあんま一人でっていうか歌わないんで、今日はガチでカラオケしてる気分だった。そう、バラード好きなんですよね。なんかあ、そう、アニソンも歌う。でもアニソンはね、そう、なんかなんか、そうそう、アニソンは歌うけど、好きで歌うのはバラードなんですよね。なんかわかる、なんか アニソンのイメージがない。でもなんかおばあちゃんがエヴァンゲリオン好きで、好きかわかんないけど、残酷な天使のテーゼとか魂のルフランとかはもうめちゃめちゃ昔私のお箱だった。めっちゃ歌ってた。でオーディションで歌ったのはゴッドノーズっていう曲、鈴宮春樹の憂鬱っていうやつ。で、あれ歌って、なんか昔めっちゃ私あのオーディションめっちゃ受けてたんですよ、モデル時代。私のモデル時代ね。その時になんかオーディションで歌ったり踊ったりする機会も多くて、それでそのオーディションで歌う曲はアニソンが多くて、なぜか。そうだから、まあそういうのもあってアニソン練習いっぱいしたなって感じ。セリちゃんのアクシデント中の手首が好き。細か、めっちゃ細か。ここめっちゃなんか無意識に振り付けだったけど、なんか言われたらちょっと気にしちゃうね。注意してても叫んでない運命は想定外、ここから先に話し合いだね、できるなら二人で決めましょう、このまま付き合うのか、なかったことにするのか、なりゆきじゃダメ、たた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 、経験、たたた、たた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 た
ょっとお金みたいじゃないこの振り付け。どういうあれなのかわかんないけど。シンポジの夢取りきたって。ねえ、シンポジ、いやマジで覚えたいよ。次公演いつあるんだろうね、聞いてみようかな。それシンポジ覚えることになったら応援してください。このあとインスタ載せてメール書きますね。メールは夜書きます。月曜日なくなっちゃったしな。ね、そう、コンサートもなくなって、でも月曜日私出る予定なかったけどね、もともとね。なんか私が雫出ないって出ないっていうか、メンバー7日の公演発表された時にセリちゃんが公演にいないなんてみたいな、なんかすごい私が出てて当たり前みたいな感じの、なんかすごい思われてたっぽくて、出ないことに逆にびっくりされるっていうことが起きてた。出ないのみたいな。出ません、そういう日もあります、もちろん。はい、いつもいる人みたいになるじゃん、なんかこの人いつもいるなみたいな。いいんですけど、はい、ちょっと。無事にまた公演できる日を夢見て練習頑張ります。髪を染めて眉毛のメイクもピンクにするっていうね、若干チークでピンクにしてるの眉毛を。新チームもドキドキだね。そうなんです、楽しみ。なんか中学校から高校に上がるみたいな緊張感、なんか学校が変わるみたいな緊張感です。クラス替え感。じゃなんか4の時は8めっちゃ多かったし、どっちかっていうと先輩よりは後輩の方が多かったの、今のチーム4はね。でもチーム A はもう先輩ほぼ先輩に当たるので、なんかすごく学べることも多そうだし、なんか楽しみ、とっても。ファンも緊張しますね。キャプテン経験者だらけだし。そうなんですね。でなんかすごいいい方たちなんだろうなって方が多いです。仲良くなりたいメンバーで、8はもう仲いいんで、リンリンとさやりんとひーちゃんと、あとマッシュちゃんはもう8で仲いいので、他ってなると、でミヨンさんはもちろん、あのちょっと会ったらちょっとしかあんま喋れないんで、たくさん喋れるようになりたいし、
あと小見春さんとか可愛いから写真の撮り方学びたいし、佐保さんも私好きなんで佐保さんともおしゃべりしたいし、後輩はねおりんちゃんとかかな。そうだね、そうですね。え、マジでコンサート出たかった。ピエン。チーム4は最初の時も決まってたじゃなかった。え？でも私は別にチーム4全然決まってたじゃなかった。なんか8ばっかだったし。ただでもユイリーさんとかナナさんとほとんど喋ったことなかったんで、なんか優しそう、いい人そうだなって思ってたんですけど、いい人だった、優しいし、でもナナさんとまた同じチームなので嬉しいなって思います。あ、マリアもいるね、いいと。でもなんかね、本当すごい不安に思うことも多いけど、マジでいい人しかいないんじゃないかってぐらい、なんか皆さんめっちゃ可愛くていい人なんですよね。なんかとか何するんだろうね。なんかある程度予想はついてきたんですけど、私もでも本当にそれが分かんない、確実か、あこれかなみたいなのはなんか分かったけど、でも楽しみ、めっちゃ。それもじゃあ30分になったので終わります。今日も見てくださってありがとうございました。明日も多分歌います。そんないっぱい歌うか分かんないですけど、はい、またリクエスト募集するのでインスタ見てください。ありがとうございました。バイバーイ。